ポポルブフ第25章安住の地へ。チ・ビシャブにいた時のバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムたちの悲しみはとても深いものでした。すると彼らの神々であるトヒル、アビリシュとハカベツが言いました。さあ、夜明けが近づいているからここを立ち去ろう。どこか静かで安全なところへ私たちを運んでくれ。そこに私たちを安置してくれ。そこでバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムたちは出発しました。そしてバラムアカブはアビリシュを当時隠れた谷間と呼ばれ、今日ではアビリシュの場所を意味するバビリシュと呼ばれる深い森の谷間に運び、そこに安置しました。マフクタフはハカウィツを担いで、現在ハカウィツと呼ばれる山の大きなピラミッドの上に安置しました。そしてここに村が作られました。バラムキツェはトヒルを担ぎ、ジャガージャヘビがたくさんいるバ・トヒルと呼ばれる山の谷間にやってきてトヒルを安置しました。その谷間は現在トヒルの薬と呼ばれています。こうしてキチェ族すべての神々を安置したのです。タムブ部族とイロカブ部族はキチェ部族からそう遠くないところにとどまりました。タムブ部族はタムブの村と呼ばれるところ、イロカブ部族はウキンカットと呼ばれる山の合間に位置する場所でそれぞれの神と夜明けを迎えました。また近くにはラビナル族、ガクチケル族、アフチキナハ族をはじめとする大小すべての部族が集まり夜明けを待ちました。キチェの神々はすべての部族の神々の上にあり偉大な力を持っていました。そのため他の部族の人々はとても恐れていたのです。けれどもバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムたちにとっては自分たちを守ってくれる神々でした。こうして神々を安全なところに安置すると、バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムたちはハカウィツの山の上に集まり、夜明けを待ってじっと立ち続けました。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは言いました。せめて太陽が出るのを見ることができればよいのに、私たちがこのように心が離れバラバラになったのがいけないのだろうか。彼らは苦しみ悩みました。けれどもいよいよ夜明けがやってくるのです。